波乱の予感しかないね。いやーまずいね。いや非常にまずいですよこれは。はあ、ちょっとこれ本気出すか。ゴリラだからやっぱ動物なんで動物の森行こうかな。まずいぞ。負けたな。風呂入ってくる。待て、そのお前が風呂入ってる間に愛の選手勝っちゃうから、1位取って勝っちゃうから。そう、足で操作して、足で、今日足で操作してたって言い訳できない。もう見えちゃってるからね俺が手でやってるの見えちゃってるからね驚きの動物の森率よし負けないぞ、愛の選手負けないぞ。よし、やらよし、行くぞ。冬ですね、季節は冬。ゴリラ3匹いんのか。この凍てつく大地を俺の爆弾で溶かしてやる。よし、ゴリラ一人失敗してるな。行くぜ行くぜ、よし。うわー、スカイマックボム、あげるよゴリラ、あげる。よし、ラグか、ラグか、危ない。なんかすごい角度で飛んできた。ミスった。明らかに動揺している、明らかに爆弾に動揺しているぞ。アイノ選手良くないぞ、アイノ選手良くない。ゴリラを信じて、ゴリラを信じて。さあ、アイテム取っていく。さあ、アイテム取っていく、アイノ選手。さあ、前にプレゼント。こいつら全員バカじゃん。うわ、ちょっとハンドル操作がおぼつかないよ。ちょっとなんかロゼッタ、前にいるロゼッタの操作がおぼつかないよ。ちょっとこいつは抜いてしまう。もう爆弾の争い、もう争いが起こるのは嫌なんだ。平和なゴリラ、やめてくれ。危ない、おかしい。よし、抜けたけどダートに突っ込む。おい、なんて俺の前に。いいよそういうプレゼント、いいよ。今日はいいよそういうの、俺は勝ちたいんだよ。ほら、ちょっと待って。よし、いいよ、みんな前に投げよう。前に投げないと、俺に投げても君たちは1位になれないから。俺に投げても、あー、ちょっとこれ取らない、これいらなかった、これまずいよ。ちょっとすごい動揺してる。愛の選手、落ち着いて。あなたは一番速いの、マリオカート界の神なの。ちょっと爆弾変なとこに投げちゃった。危ないよ。だから危ないよ。俺に投げるのやめよう。前のやつに投げよう。愛の選手はもう10位なんだ、わかるだろ。このままだと罰ゲームをみんな見たいのかよ、そんなに。みんなの大好きな愛の選手さんが罰ゲームで苦しむところ見たいのかよ。嫌だろ、愛の選手さんの嫌がる姿なんて誰も見たくないだろ。見たい。ちょっとおかしい。ちょっとみんなのキーボード壊れてるのかな。見たくないって言ってるんで、なんか見たいってコメントばかり見るの気のせいかな。ちょっとお前ら爆弾大きすぎ。見たくない。じゃあ頑張るから。ちょっとこれまたゴールできないんちゃうの。1分半ついて大丈夫かな。これゴールする、せめてゴールする、ゴールする。いくぞ。まだ1位ゴールしてない可能性がある。まだ1位はゴールしてないんだ。まだ1位はゴールしてないかもしれない。ちょっとやばい、12人に抜かれる。ちょっとこれは避ける。あーまずい。11位だ。いやー、ここちょっと扉あるんですけど、扉塞いでおいてもいいですか。ちょっとなんか変な飲み物が差し入れされないように、ちょっと扉を塞いどきたい気分なんですけど。あー、来ちゃう。罰ゲームはなんと女性と軽くキス。いいの。罰ゲームは女性と軽くキス。マスク越しで OK。 俺の初キスの相手がこの子。どうもアンジェリカです。みたいな。恥ずかしがり屋さんなんで、一言添えてからキスしてあげてだそうです。可愛いですね、可愛いですね、アンジェリカ。アンジェリカ可愛いよ、今日もいいよ。俺はずっとお前のこと愛してたんだよ。
これでいいか。もういい、もういい、もういい、もうやめよう、もうやめよう、こんなことは。誰も得しない、誰も得しないから。熱い、熱い。今日から俺の彼女でーす。はーい。あー熱い。あー、次の試合いきまーす。じゃあ次の試合ね、いきますよ。もうね、やり尽くしてる感あるよ。あ、ほら、罰ゲーム罰ゲーム、あの、何位か、5位以下か、7位以下か、9位以下か、もう疲れた。投票して。じゃあ結果締めるよ。結果締めます。アンケート結果締めます。アイボーン。まあ、やっぱ5位だよね。じゃあ、次のレースいきますね。これ、アイテム、また変わります。次、ダイナミックですね。ダイナミック。次はダイナミックですよ。皆さん、ダイナミックなんで、あ、そう、これ、参加コード。7587-5042-0086。です。皆さん参加してください。もう一回言います。7587-5042-0086。はい。行きましょう。ダイナミック。アイテムダイナミック参加します。ニコ生水曜杯。おそらくこれが最後かな。最後になりそうですね、多分。やっていこう。じゃあもう一回ゴリラで行きましょうか。たまにゴリラになる。たまにゴリラになります。あ、じゃあゴリラ色のこの茶色いカードで行こうかな。加速は、ね、被弾しそうだから加速確保したいかな。モモンガかなんかで行こうかな。モモンガないか。じゃあこれハイラルカイトみたいなかっこいいので行こう。みんな来てやまだ番号打ってるかな。俺が早すぎたかな。これ事故は起こってないよね。事故じゃないよね。誰か来てー。ちょ、ここでもぼっちやめて。ここでもぼっちやめてや。大丈夫か。え、なに番号。ちょっと待って、もう一回入ろう。もう一回行きまーす。もう一回番号言いまーす。7587、下んとこ見て。7587-5042-0086。7587-5042-0086。大丈夫かな。ちょ、もうぼっちやめて、ぼっちやめて、泣きそう。はいやろう。切り替え早いよ。もうこれで来てなかったら俺は泣いてしまう。なんか設定が間違ってたのかなみたいになっちゃう。誰かいてや。めっちゃメンバー探してる。もうまつい。ぼっち死んじゃう。俺ウサギだから寂しいと死んじゃうんで。入らせてよ。ちょ、マジぼっちじゃん。ちょ、セピアさんとノブオさん呼びに行こう。入れないじゃん。ちょっと入れない。アンジェリカの話はいいから。この辺可愛いでしょ。可愛いでしょ。アンジェリカ今日から付き合うんで。今日から一緒に付き合うんで。あ、感染になった。次から入れます、多分。感染になったから、多分次から入れますんで。じゃあこれ感染の予想ね、実況していこうかな。入れて、愛の選手入れて。愛の選手入れてよ。いやー、俺主催なんだけどな。感染してるな、これ。これプレイヤーこれ抜けてんのかな。誰かいんのかな。一枠だけ空いてるけど。大丈夫か。あー、走ってますね。マリオですね。メタルマリオですね。早いですね。5位メタルマリオ選手追い上げてきた。これは早い。今日も体が銀ピカボディ。お手入れは欠かさない。きっとワックスで磨いている。さあ1位は骨グッパですね。ちょっと実況していこう。あの、俺が入れるまで。俺一応実況者なんで。すごい骨グッパ選手、見事なドリフトだ。このハンドルさばき、華麗なるハンドルさばき、今日も頭のトサカがいい感じ。
さあプレイ、あ、ロゼッタちゃんですね。いいですね。今日も輝いてますね。本当はね、愛の先生も今日ロゼッタを使う予定だったんだけど、まあ何のキャラでも勝っちゃうんで余裕ですね。ロゼッタちゃん今日も可愛いですね。あ、ちなみにみんなマリオカートのキャラクター何が一番好き？マリオカートのキャラクターは一番何が好きですかね。俺はロゼッタじゃん。みんな何？みんな何？やっぱロゼッタじゃないかな。やっぱロゼッタ多いね。ヨッシー、レイジー、シズエ、ピーチ、シズエ、ロゼッタ結構多いね。ロゼッタ結構多い。黒ヨッシー、あ、そう、ヨッシーにも色がいっぱいあるからね。うん。ウェンディーちゃんは、まあ、三大ヒロインの一人ですね。マリオカート三大ヒロインの一人、ウェンディーちゃん。可愛いですね。アンジェリカはやめろ。アンジェリカ。これダウンロードコンテンツ出ます。アンジェリカ。アンジェリカ。あ、感染やめて、あ、でも始まりそうかな。どうします？大丈夫です。あ、オッケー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 。やります。やりまーす。じゃあ、こっから参戦。これ本当にラストなんで、ビッグブルー行け、ビッグブルー行きましょう。オッケー、やろう。じゃあ、こっから、最後、商品証明最後。アイテムはダイナミックですよ。アイテムはダイナミックですよ。さあ、何が起こるかわからない。さあ、5位以下なら、罰ゲーム。5位以下なら、俺がなんかアンジェリカとなんかするかもしれない。アンジェリカとなんか、美味しい汁を飲むかもしれない。やってこう。よーし、よしよし。じゃあそろそろ本気出しますか。愛の戦士さんのそろそろ本気出しますか。あー、やっちゃうぞ。お手柔らかに、どうぞお手柔らかに。あのダイナミックに強いんで俺。よーし、やっちゃうぞ。はい、コース選んで。はい、コース選んで。俺の闘争心がもう走りたくてうずうずしてるんだよ。行くぞ行くぞ行くぞ。みんな早く投票して。何これ、何10人いるよね。2、4、6、8。あ、1人いないの、1人いないの。これ大丈夫かな。誰か来て、誰か来てや。放送事故になっちゃうから。あー、やばい、エラー。まずいっすね、まずいっすね。もう1回、もう1回だけ入ります。4、4いっちゃった方がいいですか。4、4。じゃあごめんなさい、これ4、4いきます。4、用意してた4いきます。5353686044490。ちょっと入れるか怪しいんで、ちょっとこっち行っちゃいます。行きまーす。はい、上のとこ見てください。参加します。じゃあお待ちしております。お待ちしております。時間的に押してるんで、これ俺が最速ぶっちぎって早速始めちゃいましょうか。これは入れなかったらちょっともう残念なんだけど、入れなかったらもう最悪途中でレース終わっちゃう可能性があるんで、ま、みんなが来てくれることを祈ってるよ。来てー、ぼっちしないで。ぼっちしないで、ぼっちしないで。なんでだろうね、入れないな。なんでだ、入らせて。あ、来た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 よ来たよ来たよ来たよ。待ってるよ待ってるよ、みんな来て。じゃあツルツルツイスター、僕はいつも絡んでるね。実況者がツルツルツイスターが得意なんで、ちょっとここ行きましょう。守護神がいるんで、俺の知り合いツルツルツイスターの守護神いるんで、俺ちょっとその力ちょっと借りて今日は守護神になろうかなみたいな。みんな来て、みんな来て、みんな来て。これ番号とかもう一回上出ます。あ、来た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 。なんかでっかいメセンシちゃんみたいな、でかいのメセンシ。これ僕があの普段女ミーでやってる時、これのちっちゃいメセンシちゃんってキャラ入れるんですけど、それをリスペクトしてくださってますね。うん、ありがたいですね、非常に。さあ早速始めていきましょう。どこ来る、どこ来る。あー、ネイチャーロード、ネイチャーロード、いいですね。やってこう。うん、愛のニャンチューってなんだよ。ジャンジャンジャン。似てな。やめたな。やろ、走ろう。もういい、今なし、今なし、今なし。ゴリラ走るよ、ゴリラ走るよ。いくよ、1位取るよ。ここ本当に綺麗なステージですよね。いくぞ、ゴリラの勝ち確だし。さあパパと終わらせちゃうぞ。お前ら罰ゲームなんてもうしたくないからな。公開処刑だから、もう アンジェリカとキスなんてもう やめてくれよ。あの、うわー、ちょっと待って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 、ダイナミックだから、ダイナミックだから、これみんな忘れてると思うけど、下位に行けば行くほどもう順位、あのアイテムやばいから、ほらもうスターとか
めっちゃ出るじゃんスタートが。これでね一気にごぼう抜き作戦ですね。俺のハーバード大の頭脳がそう言っているよ。愛のニャンチューだ、ニャンチューニャンチュー会いに来たよ、ニャンチューニャンチュー当たれ、ニャンチューニャンニャン、よしよし、ニャンチュー元気か、いいよいいよ、4位4位来てるよ。ブーメラン危ないな、誰だブーメラン、誰だゴリラにブーメランを投げる、あっあくそ当たんなかった、ちょブーメラン怖いよ、ちょゴリラをいじめるのやめて、こんなにも可愛いじゃなかった。来た3位でキラーですよ皆さん、見てくださいこれがダイナミックですよ、これがダイナミックの申し子愛の選手の力ですよ。3位でキラー、さあこれはもう誰も追いつけないんじゃないか、ここまで来てしまったらもう誰も追いつけないぞ愛の選手に。さああとは俺が1位に躍り出るだけですね、余裕ですね、よいしょよいしょ、いける、ちょっと離れてるな、緑コーラ、ああちょっとボム編縛りは終わってるよ、ボム編縛りはもう終わってるから、1位早いね、いったちょっと自分のコーラに引っかかったんだけど、落とした雷でニャンチュー、ニャンチュー待って、ニャンチュー、ニャンチュー待って、アイテム、あ来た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 、これでいける、これでいける、ゴリラの貸し100キノコ、じゃあ赤コーラの、あなんか赤コーラのあれが来てる、あ痛い、危ない、ちょっと待ってほしい、ちょっと100円あげるから、みんな100円あげるから待たない、100円あげるから愛の選手さんに公式放送でいいところ見させるっていう夢を見せてくれない、行くぞレインボーゴリラ、さあ最後のアイテムにかけたい、最後のアイテムキノコ3つで決めに行く、愛の選手後ろからキラーが来てるけどそんなのお構いなし、俺はキラーを抜きに行く、キラーを抜くことか愛の選手になれなかった、6位、残念、まあ5位なんて言っても近いんでね、次全然ありますね、これダイナミックなんで全然ありますね、3の倍数じゃあ、もう次6位以下だったら俺3の倍数でゴリラやります、3の倍数でゴリラやりながら走るんで、そういう意味でももう走れません、もう6位以下取れませんよ、あゴリラの価値格ステージありますね、もし次6位以下だったら6位以下だったらもうゴリラやるんで、アンジェリカちょっと連れてかれましたねアンジェリカ、俺の彼女が返してくれ、俺の彼女が連れてかれた、じゃあ最後のレースで1位取ったらアンジェリカ奪還ということで引き裂かれた絆ですね最後のレースの結果で1位取ったらアンジェリカ奪還そういうことで行こう、行きましょうゴリラ勝ち確ステージ行くぞ、台だけ戻ってきた、台だけアンジェリカはどこ行ってしまったんだクソみんな俺から何を奪っていくんだ、クソ今日は一人ぼっちやか、とことん一人ぼっちやか、愛の選手俺から全て奪っていくんだ、みんな俺から順位も奪っていくんだ、そうやってお前ら行くぞ、お前ら覚悟しろよ、このゴールデンゴリラ様が引きに行くからな、悪いねマリオさん、ロゼッタちゃん当たった、うまいなみんな避けるのが、ゴリラもねただでレースしてるわけじゃないんで、今日は人間界の、うわーちょっといい当たりだ、その感覚を忘れるな、その感覚忘れるなよお前ら、さあここから抜かせてもらうよ、なんて言ったってダイナミックなんでね、後ろにいる方が有利なんだよ、この辺でも使っちゃう、この辺で使ってこの角度危ない、落ちやばい、ゴリラに曲がる権利はない、さあこっから行くよ、いいぜ、まだある、まだ俺はゴリラにならない、まだ俺はゴリラになる権利はない、ここでシティは決めない、シティは久しぶりすぎるので9位ですね、あーちょっとキラー怖い、ナイスゴリラの神回避、さあここはショートカットですね、あー落ちたゴリラにショートカットする権利はない、あーない、あこれここがまあいい、まあここからなら何とでもなる、いいぞゴリラいいぞいいぞまだいける、あちょっと押さないで、乱戦ここら辺、ここを抜ければ強い、ここのちょっと光ってる、ちょ危ない、完全に殺しに来てたな、赤コーラ3つ回してるの誰怖いよ、ちょっとこれ前に行きたくないけど
前に行かざるを得ない状況。危ない、危ね、今後ろ投げただろ。あー、なんで赤身をもう一回3つ引くの、ちょっとまずいよ。なんでジュンゲーム後ろ戻すの、なんで前に運んでよ、なんで後ろ戻した。ジュゲムにまで見放される。俺は一人ぼっち、そう、アイの選手は一人ぼっち、孤独で戦っているのさ。ゴリラだけが、ゴリラだけが俺の仲間だよ。ゴリラだけが、ちょっと怖いよ、ちょっと、なんで、なんでや、なんでや、くそくそー、まだいける、まだいける、まだある、全然ある、全然あるぞ、全然あるぞ。最後にスター、よっしゃー、ここで6位以内入るぜ。ゴリラ行くぜ、ゴリラ、うおー、行けゴリラ、ゴリラ、あーまずいよ、あーやらかしてるね。あー、じゃあ待って、公式で3倍ゴリラやるの、じゃ公開処刑じゃん今日、アンジェリカとキスさせられて。ま、男に濁わないよ、男に濁わないよ、男に濁わないよ、やるよ、やるよ。3の倍数で、知らない人もいると思うんですけど、あの俺の3の倍数の順位でゴリラになるっていう企画がありましてね、3の倍数でドンキーのモノマネします。ドンキーコングのモノマネしながら走ります。3の倍数っていうのは3、6、9、12、3、6、9、12の時だけドンキーコング、まあ、ゴリラのモノマネしながら走ります。あ、やろう、やろう。あ、ベビーパークいいね。ベビーパークでも順位の変動激しすぎないか。俺忙しいんだが。声出るかな、声出るかな。うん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 。あ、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 うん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 。うおー、いけるな。ノリでいける。うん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 。次はミーの番だぞ。ニャンチューの声もでもできなくなって。やばいぞ。やばいぞ。さあ、ファイナルです。正真正銘ファイナルです。いくぞー。これ今何位だろう。今何位、今10位ぐらいだっけ俺。さ、あの開幕ゴリラっていうのも順位表示されてからやろう、順位表示されてからやろう。今何位だろう。あ、11位ですね。まあここはいわばあの運ゲーコースなんで、あのまあ1位にね、うほーうほーうほー、あ、10位ですね。8位、いいよ、もう9位に落ちたくない。7位、8位、危ないよ。この順位をできれば保ちたいですね、愛の選手さん。ここ7周もあるからね、7周もあるから。10位、ほーお、お、声が出ない、声が出ない、まずい、声が出ない、叫びすぎて声が出ないのはちょっと許してほしいけど、全力で俺もゴリラ、おー、うほー、ほー、おー、声が出ない、全力でゴリラをやりに行くから、行くぞー、まあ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 、まあ、ゴールデンゴリラ、ゴールデンゴリラ、なんとか相手も取りに行く、相手、うほー、おー、おー、疲れる、疲れる、体力も疲れる、声が出ないゴリラ。おいおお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 、もう10位じゃないか、もう1位。くそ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 、誰だこんなクソ企画考えたやつは、こんなクソみたいな企画考えたやつは誰なんだ。ちょ、誰も得しない、俺も得しない、みんなも得しない、やばいやばいやばい。さあ、痛い痛い、ダメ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 。さあ、もうゴリラにはならない、ゴリラにならない。おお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 お、もう11位じゃない、これはひどい、これはひどい、これはひどい。公開処刑生放送、なんかコメントしろよお前ら、なんかコメントしろよ、俺が悲しいだろ俺が悲しいだろ。ちょ、ごめんなさい、声が出なかった、声が出なかった、ごめんなさい、ちょ、叫びすぎてちょ声が出ませんでした。本当に本当に申し訳ない、本当に気持ちはやりたかった、気持ちはやりたかったけど、あー、これ罰ゲームなんじゃないか、これ罰ゲーム、何か入ってくる感じですかね。これアンジェリカと乾杯しドリンクを飲むだそうです。その後アンジェリカに告白し熱いキスだそうです、だそうです。あ、これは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 いいですね。アンジェリカなんか口になんか巻かれてる口になんか巻かれてます。アンジェリカです。え、でもおしゃれですよ皆さん、これ結構見て、これすごいおしゃれじゃない、美味しそう、匂いもね、なんかいちごみたいなすごい美味しそうな匂いしますねこれ。じゃあ行きますか、アンジェリカ、ちょっと待って、じゃあちょっとマスクなんで、ストローで失礼します。アンジェリカ、アンジェリカ、君の瞳に乾杯、行きます。
ちょっと後ろで飲みます。なんだこれ、すっぺー、すっぺー、口の中がなんか、何これ、塩酸、塩酸じゃないよこれ、超酸っぱい、マジ酸っぱい、塩酸じゃないですかこれ。もう誰だ俺に塩酸を飲ませたのは。いやー、アンジェリカ愛してる。あ、これ口紅つくのかな、大丈夫か、大丈夫か。アンジェリカと結婚しまーす、アンジェリカと結婚しまーす。はい、お疲れ様でした皆さん、今日はご参加ありがとうございました。うん、楽しかったね。あー、なんか一部ちょっと放送事故みたいなのが起きたけど、そこは全然ね、楽しかったですね、もう全然。これはじゃあエンディングの方行っちゃって、はい、じゃあ皆さん今日は本当にありがとうね、俺はお前の戦いで嬉しかったぜ。というわけで、ねそろそろね、いい時間になってきたということで、この後ね、9時より東海 TV 2時間目の放送になります。イエーイ、愛の戦士さんとはここでさよならだよ、さよならだよね。まあ2時間目とね、3時間目まである。2時間目何がするかというと、ほら上に出てる、上に見て、TGS プレビュー&スプラトゥーン甲子園ファミ通 TKG 生放送が2時間目ですね。で、3時間目何やんのって、3時間目はみんな大好き、いい大人たちさん出ます。噛んでるけど、いい大人たちさんが出ます。いい大人たちマジ会議 TV でマジカルドロップ2を実況してもらえそうです。残りに、というラインナップになっております。皆さんね、見てください。でね、うん、俺もね、スプラトゥーンやってるんで、もうあの普段ね、知ってる方もいると思うんですけど、俺パブロを使って、パブロ並みでこんな風にね、スプラトゥーン塗りまくってんで、甲子園にね、ちょっと出てね、あのブイブイ言わせたかったね。うん、いい大人たちさん、うん、3時間目ね、3時間目いい大人たちさんね、出てマジカルドロップ2実況しますね。いつか愛の選手さんもね、いい大人たちさんとね、マジってね、ゲームね、一緒にやってみたいなって思ってます。じゃあね、もうそろそろね、いいお時間なんで、ちょっと台本見てますけど、そろそろ終わりの時間なんでね、今日お送りしたのはね、マリオカート8ですね。これ、次回の放送が9月28日の月曜日、本日とね、同じ時間、20時より開始でございます。出演者はね、今んとこまだ決まってないんですけど、誰が来るか、お楽しみにしとけよ。はい、拍手、もう終わっちゃうよ、もう終わっちゃう。あ、上見て、9月28日月曜日のね、ニコ生水曜枠ありますんで、ぜひ見てくださいね。楽しかったよ、お前ら。みんなありがとう、今日は来てくれて。ありがとうね、本当にありがとうございます。今日はね、マリオカート8をね、プレイさせてもらったのは、私、愛の戦士でした。慣れない MC でしたが、1時間ね、来ていただき、本当にありがとうございました。そう、最後に言い忘れてました。私、北海道、町会議、出ます。札幌町会議来るんで、ぜひ、北海道、札幌市で会おう、みんな。バイバイ、お疲れ様、ありがとう、みんな来てよ、みんな来いよ、みんな来いよ、絶対来て、北海道で会いましょう。お疲れ様でした。またね、みんなありがとうね、また来てね。あ、絶対次も見てね、9月28日月曜日、絶対見て、20時。誰が来るか分かんないけどね。はい、お疲れ様、またね、みんな、また会おう、バイバイ、お疲れ、2時間目も3時間目も見ろよ、愛の選手も帰りの電車で見るぞ。またね、お疲れ、お疲れ、またね、お疲れ。イエース、お疲れ。